兄貴急げ。どうしたんだ弟。さっきすまない先生の悲鳴が聞こえたんだ。ミスターブラックがいる。多分ここだよな。って、先生、いってー。屋上から落ちたら骨が折れちゃった。屋上って、ああそこから落ちたら確かにそうもなりますよね。こういう時どうすればいい。ブラック、そこにあるボタンを押すとすまない先生の体内に入れるので、直接骨を直してくるのがいいかと。ボタンを押すと先生の体内に入れる。ああ、これのことか。よし兄貴、先生の骨を直しに行こうぜ。めんどくせえな。すまない先生を心配してくれるという人はチャンネル登録と高評価よろしく。よし、じゃあ兄貴、先生の体内に行こうぜ。めんどくせえな。ここがすまない先生の体内か。なんだか5個の扉があるな。なんですまない先生の体の中にドアがあるのかは知らねえが、こいつは面白そうじゃねえか。ちょっと待ってくれよ兄貴。先生の左腕に骨必要数15個、一体どういうことだ。まあこの扉の奥に先生の左腕の骨があるっつうことだろ。それはわかるんだけどよ、骨必要数15って一体どういうことなんだ。って兄貴早えって。村人さんがいる。なんでせ、すまない細胞。奥にあるのは骨か。私はすまない細胞、もしよければすまない先生の欠けた骨を補強してくれませんか。え、欠けたすまない先生の骨の補強。あ、これって多分指の骨だよな。けどところどころ骨が抜けてやがるね。つまりこの間の骨を補強すれば先生の骨折は治るってことだな。そういうことだね。だんだん分かってきたぞ。そういえば奥の骨も欠けてるな。これはつまり骨ブロックが15個あれば先生の骨は補強できるってわけか。でも骨ブロックはどうゲットするんだ。骨ブロックはカルシウム生成所で作れます。最初の部屋にあるかと思います。なるほど、確かにいろいろ扉があったからな。そのうちの一つにカルシウム生成所ってのがあるんだろ。だって一旦戻ってそこで骨を作りに行くぜ。こういった冒険のことになると兄貴はやる気出すよな。さて一体どこだ。あったぜ、カルシウム生成所。ここか。よし先に進んで。なんだここ、ずいぶんと広いエリアだな。よくぞ来てくれました。そこにあるドロッパーにミルク入りバケツを入れた回数分だけ骨ガチャを回すことができます。ガチャのやり方はそこのボタンを押すだけです。なるほど、ミルク入りバケツがあればここのガチャを回して骨ブロックを手に入れられるってことか。だったら牛さんをここに持ってくればいいんだな。兄貴ちょっと待っていてくれ。頼んだぜ弟。そういえばここからはどうやって。あ、ちゃんと出口あるんだ。戻ってこれた。それにそこに牛さんがいるからね。なんだこのチェスト。お腹が空くかと思ったので私からの差し入れです。気が利くじゃねえかミスターブラック。チョコレートミルクシェイク、うまそうだな。早速ちょっと体力使ったから。めちゃくちゃうまいぜ。サンキューなミスターブラック。つうわけで牛さん、ちょっと一緒に来てもらうぜ。先生のカルシウムを作るためだ。無事ワープできたみたいだな。さーてカルシウム生成所に牛さんを置いておけば無限にミルクが作れるからな。さーて牛さんを置いて。兄貴、これでミルクが取れるようになったぜ。でかしたぜ弟。じゃあ今からミルクを取って骨ガチャとやらを回していこうじゃねえか。ああ骨ガチャ楽しみだぜ。よしバケツを取ったからあと1個ぐらいかな。よっと、さーてミルクは何回でも取れるからな。失礼するぜ。よっと、3つ手に入ったから3個ともドロッパーの中に入れて、これで3回分で兄貴の2回分を合わせればそれで5回回せるってことだよな。そういうことだ。じゃあ早速押してみるか。ああ、頼んだぜ兄貴。さあ行くぜ。おお、上からスケルトンが降ってきた。確かに骨が落ちてきたけど、これで骨ブロックを作れるのか。おお、確かに骨があるじゃねえか。よし、こいつを分解すれば骨ブロックを作れるぜ。なるほど、そういうことか。じゃあ俺はあと4回ガチャを回してくるぜ。ああ頼んだぜ。
じゃ、俺はこの真下にいてスケルトンの骨をキャッチするか。さ、いつでもいいぜ。来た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 、こいつは気持ちいいな。見ててもスッキリするぜ。兄貴、あと3回頼むぜ。ああ、任せろ。さて、来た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 、あと2回だな。骨をどんどんゲットして全部骨ブロックに変換するぜ。よし、あと1回だよな。来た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 、よし、これで結構な数の骨が集まったぜ。さーて、あとは確か骨ブロックを作るためには骨を1回骨粉に分解して、これはすごい数の骨ブロックを作れそうだ。さてと、一個一個作って、よし兄貴、28個完成したぜ。でかしたぜ弟。じゃあすまない先生の左腕を直しに行くか。ああ、よし、じゃあ兄貴半分こしようぜ。俺が28個だから14個渡すぜ。サンキューな。さーて、骨を埋めていこうじゃねえか。ああ、よし、この赤い床の部分に置いていけばいいんだよね。よし、指の骨は修復完了。次の部位は多分ここ肘だよな。よし、間をしっかりと埋めて、あと2つで、よし。じゃあ最後はここら辺は肩の骨だな。肩は大丈夫みたいだ。さて、すべての骨を埋めた。これですまない先生の左腕の骨は治ったはずだ。だな。ちょっと一回元の世界に戻って確認してみるか。出口はここだ。すまない先生、左腕が治ってる。いやー、ありがとう。その調子で頼むよ。よし兄貴、この調子で全部の骨を治そうぜ。ああ、やってやるぞ。さーて、続いてはどこの骨を治していこうかな。そうだね、左腕を治したんだ。次は右腕を治そうぜ。ああ、そうだね。さてと、今回の必要な骨の数は14個か。さっきよりも1個少ないね。さっき15個使ったからね、ちょうど1個足りねえ。だが一応すまない先生の骨の状況がどうなっているか、そこだけ確認するか。ま、どうせ骨をはめるだけだろうけど。バカだ、こいつらはクリーパー。おい兄貴、これ下手したらすまない先生の骨をもっと壊しちまうぞ。そいつはまずいな。ちっ、こんな時猫でもいりゃクリーパーが嫌がって逃げてくれるんだがな。猫、そうだ、猫は確か地上にいたぜ。そいつは本当か。ああ、確かあっち側にいたような気がするんだけど。いたぜ弟。ビンゴだ。よし、あの猫ちゃんを連れてくればクリーパーを遠ざけられる。よし、じゃあ猫ちゃんこっちに。ってあれ、全然言うこと聞いてくれないな。確か猫は魚をあげると懐くんだったよね。だったらちょうどここに釣り竿があるから、兄貴一緒に魚を釣ろうぜ。いいぜ。さ、さっさと魚を釣ってすまない先生の右腕を直しちまうぜ。そうだな、そうだな。あとは魚が食いつくまでじーっと待ってて、そろそろ食うかな。よし、一匹釣ったぜ。早いな兄貴。けど俺も一匹釣った。さて、これで懐くかどうか試してみるかな。よっしゃ、ラッキー、一発で懐いたぜ。俺が釣った意味なかったね。あー、すまん兄貴。って、そんなことよりもこの懐いた猫先生の体内に持ってくぜ。だがその前に骨が足んねえからな、もう一回ミルクを取って骨ガチャを回していくぜ。そうだな、これからどんどん骨も必要になるし、今のうちに骨ブロックを作っておこう。よし、それじゃあ弟、今度は俺が骨をキャッチするから、お前はガチャを回してくれ。わかったぜ。さ、第1弾。やっぱこれ見てて気持ちがいいな。さて2回目。こいつは面白い、骨がどんどん出てくるぜ。さて次でラストだな。よし、全部で5回回したぜ。悪いな猫ちゃん、ちょっと待たしちまったな。さて兄貴、骨ブロックを作ってくれ。完成したぜ、半分渡す。サンキューな兄貴。よし、これだけの骨があれば先生の骨折を治せるぜ。ああ、そうだ兄貴、さっきミスターブラックからこのミルクシェイクをもらったから、よかったら飲んでくれ。お、気が利くじゃねえか。ああ、よし、体力回復。
さて、いたな、このウイルスども。まずは猫ちゃんを置いて、ちゃんと効果が出るか。よし、クリーパーは猫が苦手だからな。近寄ってこれまい。さて、あとはタイミングを見て、行くぜ。持ってる間は効果を発揮しねえからな。危なくなったら、一旦猫を置くぜ。よし、猫の近くにいりゃ、クリーパーはこっちに来ねえ。兄貴、今俺のことを狙ってるみたいだ。注目が俺に向いている間に、兄貴は骨を埋めてくれ。分かったぜ。しまった、やべえやべえやべえ、一回爆発してしまった。そら、猫ちゃんがやられた。おとり、先生の骨だけは爆破させるなよ。くそ、確かにそうだな。今はクヨクヨしてる場合じゃねえ。あとは肩の骨を埋めれば。よし、これで骨は全部埋めた。あとはクリーパーを爆発させるな。なあ、骨が爆破されたら本末転倒だからな。よし、ここにブロックを置いて。はあ、危なかったぜ。って、なんか、はあ、すまない細胞がやられた。まあ、すまない細胞よりもすまない先生の骨を守れたんだ。さほど気にすることじゃねえ。まあ、確かにそうだな。骨は守ることができた。よし、じゃあ一旦戻ろうぜ。お、先生の右腕治ってるじゃねえか。二人ともありがとう。でもなんかちょっと右腕痛いんだよね。なんかさ、いや別に特になかったっすよ。先生の骨はちゃんと治ってます。そうか、じゃあ次も頼む。お、ミスターバナナ来てたのか。お前たちが頑張っていると聞いて差し入れを持ってきて。差し入れ、バナナケーキ、ありがとな。バナナ、お前は料理の腕があるからね。おいしくいただくぜ。さて、お、うめえ、やっぱバナナは料理がうまいぜ。よし、力が出てきた。兄貴、残りの骨も直しちゃおうぜ。ああ、そうだね。来た来た。さて、次は左足か。そうだね、すまない先生の左足を直しに行くか。骨の必要素は20個か、結構多いな。まあでも、さっきかなり作ったからね。足りる足りる。そうだね。さて、次はどうなってるのかな。ま、シンプルにかけて。はあ、なんですまない先生の足アスレチックみたいになってんだ。よくわかんねえ構造してんな。だが面白いじゃねえか。行こうぜ弟。そうだな、わけはわからねえが、こっちの方が面白いってもんだ。よし、アスレチックだな。一回落ちたら危ねえが、この程度なら。やった、ふぅ、問題なくこれだぜ。よっと、さあ兄貴、骨を埋めようぜ。そうだね。よし、骨を埋めて、オッケー。残りは反対側だけど、壁が仕切られててあっちに行けねえな。どうすんだ兄貴。弟、上に変なレバーがある。確かにあるな。あれを押すと何か起こるのかな。はあ、あそこの扉が開いた。なるほど、そのボタンを押せばあっち側に行けるってことか。うん、あの扉何かある。元に戻っちまった。つうことは開ける係と骨を埋めに行く係が必要だね。そうだな。なあ兄貴、俺行ってきていいか。仕方ねえな、俺も行きたかったところだが。いいぜ。サンキュー兄貴。このアスレチック面白そうだからな。よし、このピストンのレバーを引いて、よし、こうやってどんどん上に行ってと。よし、ここまで来た。兄貴、じゃあスイッチ頼むぜ。ああ、押して。開いた開いた。よし、あとはこれで。よし、こっち側まで来た。あとは扉が閉まる前に一旦これで。あ、マジかよ、ブレイズもいるのか。よし、一旦こっちには来たな。さて、骨ブロックを使って。あっつい、やべえぞこれ、結構やべ、間違えた。やべえ兄貴、ちょっとこれかなりきつい。そっち側なんか俺の助けになることできねえか。そういえばここに冷却装置ってのがあるね。こいつを押してみるか。うわ、上から水が降ってきた。けどこいつは好都合だぜ。これならブレイザーこの中で生き残ることはできねえ。今のうちに、やべ、危ねえ。マグマブロックがあったから
なんとかギリギリで呼吸ができた。さて、残りの指の骨を全部埋めれば、これでラスト。よし、骨を全部埋めた。あとは戻るだけだな。けど、残りの体力は1しかねえからな。兄貴、頼むぜ。タイミングよく扉を開けてくれ。へっ、任せろ弟。頼んだぜ兄貴。タイミングが遅れたら、俺普通に一撃でアウトだからな。よし、兄貴頼むぜ。今だ弟。やった、ふぅ、ナイスタイミング。なんとか戻ってこれたぜ。さてと、よし、すまない先生の足、治ってるじゃねえか。いやー、二人ともありがとね。最後も頼むよ。わかりました。よし、ラストは右足だな。でもその前に、ミスターバナナが作ってくれたバナナケーキを食べて体力を回復だ。さ、右足もちゃちゃっと終わらしまうぜ。そうだな。よし、行くぜ。右足はどこだったかな。そうだな、右足は、あったあった。さて、必要な骨数は12個。結構少ねえな。今までで一番少ねえ。手持ちの数だけで足りるぜ。そうだな。よし、じゃあここに入ってと。まあさっきの様子からするに、また何かありそうだな次の場所。そうだね。だがそっちの方が面白いぜ。兄貴、なんかビッグフィストとかいうやつが出てるぞ。ん？あいつのことか。なんだろうなあいつ。よくわかんないけど、骨さえ直せば問題はないだろう。そこの二人さん。今のすまない細胞が喋ってるな。あのビッグフィストを倒さなければ先生の骨は無限に破壊されます。聞いたか兄貴。仕方ねえ。だったらあのビッグフィストとかいうやつを倒さなくちゃいけねえみてえだな。くそ、やるしかないのか。まあでも大したことねえだろう。そうだな、ちゃちゃっと倒して骨を埋めて終わりにするぜ。ってなんだろ、ってうやべえぞ兄貴、こいつの攻撃力半端ねえ。しかも今後ろの壁を壊したぞ。一旦逃げるしかねえ。くそ、こいつ想像の10倍は強いぜ。やべえな、こんなやつどうやって倒せばいいんだ。どうやらパンチだけでは倒せないみたいだな。こうなったバナナから武器を借りるしかねえ。さ、戻ってきたぜ。バナナは普段銃とか持ってるからな。武器を貸してほしい。いいか、好きに使うが。な、サンキューなバナナ。って、すごいな。いつもたくさんの武器を持っていると思っていたけど、まさかこれだけあるとはな。あ、ついでにバナナケーキももらってくぜ。かなり体力を削られたからな。こいつを食べて体力を回復するぜ。かっこいい武器だな。あ、こいつがあれば勝てる。その前に体力を回復して、よし、行くぜ兄貴。さあ戻ってきたぜ。今回は強力な武器があるからな。こいつでビッグフィストを倒すぜ。よし、扉を開けて。痛い。さあまずはミニガンで連射だ。蜂の巣にしてやるぜ。なかなか早いみて。ってやべ、いきなり体力1かよ。ちっ、俺がこいつの注意を引きつける。弟、お前は後ろから撃て。すまない先生の骨が一気に削られた。やべえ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 、そんなに削られると後々骨が足りなくなるぜ。弟、さっさと片付けるぞ。ああ、言われなくてもやってるぜ。よし、ミニガンを連射して。残りの体力は1/3。結構削ったぜ。よし、ラストスパートだ。ヘビーライフルを使って奴のヘッドを狙え。よし、もう敵のライフはミリだ。こいつで次の一撃で。よし、ふぅ、なんとか倒したな。てか、あいつ強すぎだろ。そうだな、だがまあ骨がだいぶ削られちまったな。仕方ねえな、もう一回カルシウム生成所に行って骨ブロックを作りに行く。そうだな、ま、何回でも骨は作れるから。よし、骨をつなげて。ふぅ、終わったぜ。ところどころちょっと骨が太くなっちまったところもあるけど、これで骨折は治ったろ。さ、戻ってきて。おお、すまない先生の骨が全部回復してる。どうですか先生。
ありがとう。でも右足がすんごい痛いんだよね。それはそのうち治りますよ。結構ひどい骨折だったんで多分痛むんですよ。というわけで先生の骨を無事治すことができたぜ。最後まで動画を見てくれてありがとう。チャンネル登録と高評価もよろしく。他の動画もよかったら見ていってくれ。